最近、中国では暴雨が続いており、長江中下流に位置する湖北省武漢市の被災状況は非常に深刻です。7日午前7時、長江水利委員会は、長江繁華尾の水位が警戒水位 27.3 メートルに達し、流量が毎秒52,900立方メートルであることを緊急発表し、洪水になる恐れがあるため、必要がない限り、外に出ないように呼びかけました。中国の公式メディアによると、中国湖北省武漢市は、5日から暴風雨警報を出し続けています。7日午前8時、武漢気象庁は、暴風雨警報の最高レベルの赤警報を出しました。それから、ただ3時間後、広北地域の降雨量は60ミリを超えました。